れさんがね、何でしたっけ？ちょっと自己紹介からしていただいていいですか？あ、はい。はい。A さんと一緒に第10回の出版オーディションに今参加しております。インスタグラムの名前がミキプルなので、そのままエントリーした感じなんですけれども、私はちょっと背景に書いてありますように、食事のことを一冊の本にまとめたいと思っていて、一般には、年のせいだよって言われているような、ちょっと体の不調ですとか、体の崩れとか、ちょっと清潔感の、欠如とか、みんな年だからしょうがないな、みたいな感じで、流してるんですけれども、実は、体の中に慢性炎症が起きている状態で、ちゃんと炎症物質を除けば、そういったものは、きちんとリセットされますので、それを伝えたいなっていうことで、今回、エントリーをいたしました。よろしくお願いします。ございます。あ、炎症っていうワードが。そうです。あちゃんと原因があるってことですね。はい。うん。体は正直なので、炎食べ症物質をたもの取らなけが、れば うん。なくなります。炎症が起こると、うん。肥満とか抜け毛、匂いみたいな うんうんことがうん。起こりやすくなるってことですか？いやー、そうなんですよね。なんか見えないからわからないんですけど、その特定の、炎症物質とうん。かがあると、髪の毛とか匂いとかって基本毛穴から出ると思ああ、うんですけうん。ど、そうそうそう。体に良くないものを取ったら、体ってうん。絶対排出しようって日あ々あ、うん。頑張ってるんだけど、うん。その排出経路が毛穴だと、そういう、なんかあ匂いとしあ、てそこから出たりとか、うん。髪の毛も一緒に流す過程で抜けてしまったりとか、ああ、確かに毛穴がそうですよね。いい状態じゃないと。ね。そううん。なんですよね。で、うん。皆さんね、結構うん。ケア意識が高いから、しっかりうん。デオドラントされたりとか、うん。クリニックとかに通われてすごく努力うん。されているけれども、なんかうん。その大元の原因を、ああ、取うん。らなければ、それうん。はもっと簡単になるのに、あそうそう、あ。取り続けながら対処療法を頑張ってるのがすごく歯がゆくて。ああ、なるほどね。そうそうでなんです。すよね。分かってるようで分かってないですよね。食事、分かりやすい例だと、ね、ニンニクだとかそういう匂いのものを食べるときってうん。気にすると思うんですけど、確かに。なんかそういうのを全然意識しないと、うーね、ん。それ以外悪いものっていうか、体に悪いものっていうふうに思ったときに、結構自覚なく食べてたりとかするとなかなか厄介ですよね。いやー、本当になんか、うん。うーん、むしろうん。その食べ物というか、うん。売るために、うん。わざわざ健康にいいっていう、ああ。論文を研究者に うお金ん、払っありますよて書いてもらったりね。してとかもあるから、でもちょっとこれをね、あんまりライブで言うと、うん。ちょっとあんまりね、なんか、政治的な思そうですね、想みたいに消されるなっちゃうから、ちょっと可能性が。やめようやめよう。あ、でもそういうのってあるか危ない。もしれないですよね。なんかこう、なんだ、みんなが信じちゃう。信じてるけど、実はああ、みたいのって、なんか結構あね、る。去年ぐらいかな、やっぱサプリメントで事故があったりとか、ああ、ありましたね。結構大ね、きな食品うん、メーカーのやつありまそうでしたよね。すよね。まさかそんなことがみたいな。ね、そう。検査を通って製品化されてるわけじゃないですか。そいやういう出てるー、の。本当になんかうん。ね、サプリとかも特定のうん。ものに働きかける有効成分は入ってるけど、うん。錠剤の形にするのに絶対添加物で固めないとああ。いけないから、なんか、いい成分と添加物を両方取ってるけど、大うん。丈夫そうみたいなところとかもありますよね。ああ、そこまで意識してないですもんね。そこの取れる成分だけ見て、うーねえ、ん。いいって言われればそればっかりをいっぱい取ればいいみた取っいな、ちょっと間違ちゃうっね。た、うん、意識はありますよね。うーうん。ん。うん。ねえ。出版オーディションでもそういう食品のことだったり、健康のことやられてる方がね、うんうん。何かいらっしゃいますけど、やっぱね、結ダイエットとかで構。もね、偏ったみたいな、やっうん。ぱ間違った知識。
うーで、ずっとん。行って、こう体壊して気づくみたいな。うーん。うん。そういうパターン、まあなんかね、誰しも経験があるというか、そうですよまさかみね。たいな。ういやん。ー、本当に、私もびっくりしました、最初。うん。衝撃最初、ですよね。そうですよ。日々食べてるものでこんなあ体に負担あ。がかかってたのみたいなうん。驚きがあって。うん。うん。日々食べてるものね、ちょっとずつ悪くなってるとかだと気づきづらいというか、うーあからさまにん。なんかね、お腹痛くなるとかだったらわかるけど、確かね、に。徐々に毛が抜けていくみたいな。いつの間にかわ気づからない。いたら全体量がこれか、みたい減ってたとかね。な。うん、そうそうそう。なんか、まあ、肥満とかもね、徐々に増えてたらちょっとわかんないじゃないですか。それが原因だったって。確かに。もうね、わかりねえ。やすい、ね、あれでなければ。そう。例えばなんか言える範囲でどんな食品がちょっと気をつけた方がいいよみたいなのってあります？そうですね。なんかもう私は今回本では一つもうん。う決めて出してはいるんですけど、あの、油でしたっけ？そう、生成された植物油が結あ構体にー、いいことがないことが多くて、あ聞いたことはありますけど、なんか、じゃあちょっと減らせばいいかなぐらいな感じの意識。なんかないと、その料理する処理がときも結できない。構大変じゃないですか。結局そわかれでります。代用どうするのとか、やっぱうん、手軽さだったり、の価確か格の問題に。だったり。うん。なんかいろんなもので、まあちょっとだったらいいかみたいな感じの意識でやってるんですけど。いやー、もうね、捨てましたよ。お家にある油はお全部捨お、てて、おお、まあ、何か焼きたいものうん。があったら、まあ、おうん。肉の中から出る自然な油か、ああー、うん。とは、クッキングシートとかが結構使えて、あー、うんうんそれをフライパンに敷いて、そうん。の上で野菜を炒めるとか、うん。うん。すれば、まあ、油は取らなくて済むんですけど、うん。まあ、特に疾患のある方とかは、本当にぜひやってほしいなっていう。ああ、確かに。そうですね。うん、制限がある人だったり。そうですうん。し、なんか、ね、結石、腎臓結石の石とかも、もともと何からできてるかっていうと、あれうん。も植物性の油が石に固まっちゃっああ、そうて、あれめちゃくちゃ痛いらしいですよなんね。ああ、なんか、私の周りでもなんかありますね。手術いや取っー、たとか。そう、うん。なんか、医師関係ってそうなんですかな、その油なんですか元？石、うん。うん、そう、石いろんなもそうところにたまるじゃないだし、ですか、石が。そう、と、歯のプラークうん。とか歯うんうん石とかうんも、あうん。れも油がえ元になっていたりとかもしー、ますし、なんかいろんなものが、うん、結構そうなんですね。そう原因になってるから、もううん。やめた方がいろいろ楽なのにっていう。ああ、そうなんですね。なんていうか、取らなきゃいけはあると。ない栄養素ってわけでもないけど、なんうか習慣でん、もうなんか油まず入れるみたいな感じでわかる。そうですよ使いがち。ね。やっぱその怖さを先に知っとくっていうのも大事ですよね。いやこうなるよみー、たいな。うん、そう。血管系の病気とか全部、油がああ、もう大元に質なって。高いからな。そんなそう。に意識して取ってるとは思ってないけど、やっぱ日々の積み重ねってことですよね。いや、そうですね。で、うん。もう体がこううん。排出する処理うん。の限界が来ると一気にどっかうん。が病気になったりとかするので、ああ。いつまうん。で耐えれるのかみたいな。もうやめとこう。早めにやめとこうと思う。ああ、確かに、そうですよね。気づいた時に止めたとしてもね、しばらくはこう蓄積されたものが出てくるだろうから。いや、本当に本当に、う完ん。全に抜こうと思ったら3年ぐらいはかかるって言われてうまして、ーん。抜いた、もう本当に長いこと抜いてる方は、うん。視力とかも良くなったりとか、へえ。そう、結局、白内障はなんで白く濁るかって言ったら、それもうん。油の膜が張ってるから白内障になってるわけへで、え。視力も結構一緒かな。目の筋うん。筋力が結うん。局油で硬くなると
伸び縮みがしなくなって、視力調整ができなくなって、視力うん。もずっと悪いままになるっていうのもあるのえで。ー、やばい、ちょっと印象的油の、ですね。布教者みたいな感じになってる。どうしよう。A さんの話、ちょっと伺いましょうか。ああ、でも、私いつですか。もされてるから皆さんご存知なのかな。ああ、私の周りの方は、うん。まあ、あの人でしょっていう感じで、多分。どうして、ね。そうそうそう。で、エリーさんはい。は、女性の企業のプロデュースとかあ、をそうでなさっすね。女てるんですよね。性の、はい、好きなこと起業をされてる方の、なんかうん。そういう、まあ、SNS だったり発信のことがはい。だいぶ主になるんですけど、うーそういったこと、ん。はい。なんか発信系、SNS に関しての主にコンサルとか、そんな感じですあ、か？そうですね。まあ、そこが主になるというか、やっぱりこう、好きなことを仕事にしていくって、なんていうのかな、必要としてる方を探さなきゃいけないというか、まず自分が知ってもらわないとお仕事っていただけないじゃないですか。はい。うん。なので、リアルで活動してる方、なんていうのかな、交流会とかいろいろ行く方にとっても、やっぱり発信しておくっていうのはすごい助けになるかなっていうのを思っていて、もう私もうん。15年以上発信というかしてるんですよね。うん、す何をやごい、ってなんか、るかだったり、まあ、どういう方がこういうご相談、受けましたとか、うん、そういうの方がどうなったとか、うん。うん、そういうなんか自分の、なんだ、仕事のことを知ってもらう行動っていうのは絶対必要だなっていう。いやー、そううん。ですよね。知ってもうん。らわないと、今回のオーディションもそうですけど、そうですよ自分がね。参加してるうん。って、まず知ってうん。もらわないと、そうそう応援もしてもそうそらえないから、う。そうん。とはいえね、皆さんこうね、お仕事してる方もしてない方も忙しいじゃないですか。う。いや、本当に忙しく、うん。もう、この2ヶ月4時間睡眠ですけどね。そんなことないですか？もう忙しすぎるんですけど。うん。もう切りないですもんね。そういうなんか、こうね、宣伝活動というか、いや知ってもらうー、活動って。うほん。本当になんか手が動く限りみたいな。ああ、やっぱそれは結果に出てますよね。私は結構普通にあんまり変わらず睡眠もとってるし、いやー、行動そう。量としてはあんまり変わんないことを今やってるんですけど、うん。後ろからもね、やっぱりどんどんこう迫って来られますああ、し。ね、皆さん頑張ってるから、私もやっとうん。動き出したんですけど、なんか並行して上がってってるから全然変わらないというか、そうそう、みんな動いてるから、そうです。みんな、みんななかなか順位がね、うそん。のままみんな、変化なしっていう。そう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 、うん。それはありますよね。いや、でも、なんかいろんなことを感じますね。こういう挑う戦してまん。すよって、応援してくださいみたいなうん。うん。お伝えすると、なんそうでか、すね。うん。そうそう、こういうことでしか見えない人の、こう、まあ、温かさもあるし、うん。逆に、あれ、両方ね。あれだけ今まで結構協力してきたんだあ、けどな、みたいな、おかあしいな、りますね。みたいな。なんか普段は見えないなんかこうね、うん、人間の心理みたいなのが。見えますよね。面そこはすごく白いなと面思って。白いなと思いますね。これがなかったらそれを知らずに多そう分変わらずそうそお付き合いを続けてたかなっていうのあう。うりますよんうん。ね。思ううん。思う。本当に思います。うん。なんかこうね、そういうびっくりしたりがっかりしたり喜んだりみたいな、いろんな感情が動く時だなみたいな。確かになんか、こう、二うん。つか、まあ、3つぐらいになんか分かれるというか、なんか人うん。のチャレンジを基あ本あ、的にこう応うん。援するタイプああ、のうん。人とかは、うん。すごいね、頑張って、みたいな、うすぐ投ん。票するよ、みたいな、なんか、そういううん。タイプの人もいれば、うん。うなんん。か、ちょっとそういうことに対してネガティブな捉え方の人もいうん。るうん。し、まあちょっと様子見のうん。方とか、なんかいろんなまあタイプがいて、いいんですうん。けど、そうですね。だい面ぶそそ白いなと思って。タイプ。うん。もうすぐね、即何かも分かってないだろうけど、こうポうん。チッとしてくれるとか、あるあね。る。うん。スマホを渡して、よくわかんないけどやってみたいな感じの方もいる。確かに。そこでね、わかりますよね。ねえ。
なんか、メッセージしたけど、既読にならない方とかね。ああ、それもね、ありますよね。うん。SNS もね、登録した当時は、やってて、つながってたうけど、もうん。しばらく見てないとかも、そうですね。ね、あると思うから。SNS はやっぱりね、うん。やっぱ日々のことだから、しばらくほっとくと、もううね、ん、うあれん、じゃないですか。うん。なので、ね、常にこう、新しくみたいなのって、うん。やっぱ人の体と一緒で、ね、生き物ですよね。いやー、本当にね。でもうん。やっぱり一番いいのは今、こう自分が活動してる中で、こううん。関わってる人とかはリアルな自あ、分をそう今知ってですね。る人だから、やっぱりそういう人に、うん。今私はこれを頑張ってるよっていうことを伝えた方が、なんか理解してもらいやすいかな。なんかあ、しばらくね、そうです。止まっちゃってうんる関係とかだと、ですよね。うん。うん、掘り起こしにすごいいいなと思ってますけど。なんか話題がなければ、こうね、お互い連絡も取り合わないみたいな、う年賀状じゃんうん。ないですけど、うん、そう、そういうなんか大人ものとして、になるとね、毎日連絡取る人って、ね、いなうん、いじゃないですか、なうかなかん、う仕ん、事とかやってて。うん、そうそう。でも、何かタイミングがあって、なんか逆にこういう機会じゃないと、うん、あの、やりとりうん、がないくなってしそうですまったりとかよね。もするから、でも、すごく改いいネタめて、ですよいや、ね。うん、本当にね、うん、なんか人がうん、何か目指して頑張ってるときは、もううん。本当、すぐ応援しようって思った。ああ、今回すごいそういう風にしてもらっうてん、ああ、嬉しかったから、確かにそうですよね。うーうん。ん、私もなんかイベうん、ントとかやってて、やっぱりそういうことがあったので、うん。やっぱり自分も、頑張ってる人の気持ちが分かる人は早いなっいや、ていう。そう、なんか日頃うん。から頑張ってる人の方がすぐ分うん。かって応援してあ、くれるなっそう。て。だから Facebook ライブなんですよ、私。そうなんですうね。うん。そのイん、ンスタでなんでやらないんですかってたまに言われるんですけど、うん、うインスタもすごく反応が得られやすい SNS ではあるんですよ。うん、でん、も実際、じゃあ何かやりますって言った時に来てくださる方って、もう圧倒的に Facebook のユーザーさんの方が多い。そうなんだ。うんうんううんっていうことがあって、やっぱ私はこう、オワん、コンだって言われてる Facebook から離うれられないとん。いうか、えー、結構何かに挑えー、戦してる人が多いんですよね。あ、うそん。うなんだ。なんか実うん。名で、こう、なんだろう、リアルに会った人が多いからとかだけではあ、なくそれて、もありますけうど、ん、何かチャレンジする人に対してすうん。ごく、なんていうか、理解がある。へまあ、それはチャレンジ、え、本人たちもしてるからっていう。うん。そうなんだ。それはでも、やっぱりあれですね。長年、その15年とかずっと発信しうん。てて、インうんスタもいろいうん。ろ試した中で、Facebook だなっていう。そうですね。一通りやってきて反応を見てると、まあ、いいねとかつきやすいのは、インスタだったりうーするけど、実ん。際に動いてくるのは、うん、圧倒的に うん。Facebook みたいな。うん。確かに。なんかしかも、私は、Facebook と Instagram とやってうんうん。るんですけど、なんか、Instagram で毎回、いいねを押してくうんれるうん。人、こああ、うんのオーディうんションの投稿とかもそうだけうん。ど、うん。押してくれてるから結構応援しはい。てくれてんのかなと思って、あなんかメッセージ送ったら全然だったみたいな。あ。あるあるというかなんか、ああ、多分こう、あれですよね。毎日反応してると上がってくるから反射的に押してるだけみたいな。もう反応くださるだけでね、ありがたいと思いきや、ああ、みたいな。あんそう、まりだったみたいな多感じ分、のありますよね、そういうの。ありますよね。私もメッセージした方で、あ、こんなにうん。応援してくれてたはずなのに。ありますよ。違かったみたいな。みたいな。なんかすごい反応がうん。思ったのと違うみたいな。そう、なんか、いろいろあるあるですね、き他の、っとね。そうそう、オーディションメンバーでも、なんか、いろんなこと言われたとか、なんか、詐欺にあ間違えられたとあ、か、ああ、なんか心そうそう、配してね、いろいろ、なんかそれは大丈夫なのかみたいな。そう言われうんてるって聞いうんうんて、なんか、そこまで、こう、ひどい反応にあったことはうんなかったんですけど、うん。一人だけなんか、
一人だけ本当に、で、それこそいつもめっちゃいいはい。ねしてくれてるから、応援しあー、てもらえたら嬉しいうですっんうん。てうん。送ったら、なんか返信がはぁだった人がいて。え、どういうことなんだろそう。はい。れ以降、なんかもう切れるのかなと思ったら、あー、うんそうん。れ以降もずっと投稿には毎回いいねをしてくれてええ、て、何なんだろう、面あ、でも白いって。逆にリアルなのかな。こう、接触がないというか。うん。あ、でもリアルで会ったこと、お会いしたことはある方ですか？うん、ないです、ないです。あインスタあー、で。うん。でもなんていうのかな。こう、提供者とお客様の間のなんかこう、ね、壁的なものを、なんかね、表してるなって、うん、思いましたね。なんていうか、情報は欲しいけど、私はおー。何かをしたくはないっていうかあなんていうかな。ね、あ。消費者心理だとそうじゃないですか。うん、いきなりうん、うん、こうね、提供者側というか、例えばなんかそういう企業がいきなりうん。話しかけてきたらめっちゃ怖いじゃないですか。例えばアンおー、いケートをつもね。くださいっていう、うん、ね、お金うん。かからなくて、まあ、プレゼントからもまた違うかもしれないけど、確かに。なんかいきなり来て怖っみたいな感じの、はあっていう対応になっちゃったみたいああ、関係がね、な。発信をいつうん。も受け取る側だよっていううん。ので来たけど、いきうん。なりメールが来びったら、くりしちゃったみたいえってなったみたいな。な。ううーん。え、ん。私が何かをしなきゃいけないのみたいな。なんかうん。発信するってことは、やっぱり何かを提供する人っていう、やっぱ意識になるんですよね。はい。だから、なんか友達同士だと思ってたら、こう、個別のメッセージに無視するとかってありえないじゃないですか。もうそこでうん。関係が終わる。うんうん。ね、でもその提供者側だと、なんか意外とそういう対応になりがちというか、うーこの人にん。冷たくしてもいいみたいな、うーん。うん、なんかそういうのが働くのかなって私はずっと発信してきて思いましたね。そう、態度が変わるええ、方っているので。うん、なるほどね。なんか、企業であれ、なんであれ、うん。なんか、いや、歯はないだろうみたいな、なんか うんうんうん、ちょっと自分の中にはない反応だと、ちょっとびっくりしうん。ますよね。確かになんか、既読するの方がまだいいじゃないですか。頑張ってくださいぐらいな感じで、まあ、いいんじゃないかなとは思いますけど、ちょっと理解できないところはありますよね。そう、あと、うん。なんかこれはリアクションボタンを1個間違えたのか、どうなああ、のか、うん。なんか送ったうん。メッセージに、なんかすごい、怒りマークあ、のリアクションになっあ、てて、あれ、はいはいはい。怒ったなんか、うん。うん。悪いこと言ったかなとあ思ったら、なんか投あ、票もしてくれて、なうん。んか動画あ、も見て間違えちゃった。くれて、コメントも入ってる。これあ、は、マークを間違えたのか、なんだろうみたいな。ありますよね。なんか怒らしちゃったのかなみたいな。思ったら全然違ったみたいな。もう、いろいろなんか行動と見えるものが違くて、面白いというのか、なんというのか、なんかいろいろ感じながらそうですね。走ってきたうん。2ヶ月、もうすぐ経とうとしてるかな、みたいな。うん。うん、なんて言ってたら結構時間が経っちゃったんですけど。本当ですね。こんな感じでいいですか、いつも。ライブは。そうですね。はい。まあ、どんなことやってるのかお伝えできたらな、みたいうん、ちょっとやばかったけどね、私の。やっぱりこれ公にするとあんまり何か特定の食品やめろみたいになると、ちょっとね、やっな。ああ、ぱり、確かに、ちょっうん、とね、なかなかこう、大勢の前では言いづらいのかなっていうか、うありますよん、ね、それは。うん。だからうん、本なのか確かに。って感じなのかな。まあ、でも本当にやってみないとわからないから、まあちょっとうん。ね、体調が悪いとか、何かこう、直したいものうん。があるとかだと、まあ一回やってみていただけるといいんだけど、まあうん。ちょっと試うん。すにも大変な、抜くのが大変なものだと思うから、ああれだけど、まあ、あ少しずつでうん。も減らしていくと、体のうん。負担は絶対減るから、みんうん。なちょっとやってもらえると、うん、そうですね。やっぱり頭にだけ。体調が悪くなるとね、いろんなことがこうね、まともななんで生活ができなくなるというか、うやっぱりパフォーマンん。ス落ちるじゃないですか。特にね。ね、うん、こうね、うん、って言ってる間に時間が過ぎちゃうので はい。そろそろ、一回締めましょうかね。そうしましょう。はい。はい。
はい、全国出版オーディション、投票は、今月末までなので、ぜひ、はい。ミキプルさんは、11番ですね。結はい。構早い。うんうん。で、私37番で、はい、頑張っておりますので、清き一票。はい。でも、一人一票の、はい、制度なので、ぜひね、誰かに投票してくださいみたいな。なんかいい本がね、いい情報が外に出るような、はい、協力をしていただけたらなと思っております。はい。お願いします。大丈夫ですか？言いたいことがあれば。はい。はい。本当に、それぞれちょっと思いに、形にしたいものがうんうん。ありますので、ちょっと一緒に、あの、伴走していただけますと嬉しいです。はい。はい。よろしくお願いします。なんかこう、思いがある方もね、全国出版オーディションってこんな感じで、ね、何か伝えたいことがある方が集まってて、すごいコミュニうん。ティとしてもすごく、うん、楽しくて、こう成長できる場なので、チャレンジしていただけたら楽しいんじゃないかなと思ってます。ということで、はい、ライブ終了いたします。はい。ありがとうございまごし視聴くださった。た方、またアーカイブの方もありがとうございました。では、また夜お会いしましょう。ありがとうございお願いしまます。す。